そう。やったら今度クレジットだ。画面のボタンをタッチしてください。商品をスキャンしてください。カードをお取りください。レシートをお取りください。ビニール。ほら。ここに来るといろんなものが。
どっちか。モンブレはモンブレでそういうしないといけないけど、あれはだって、